そらあれかも似てるもの。はい。接骨院とかの受付とかにある、うん。ペンってやったらこうなるカエルとかのあれの感じじゃない？ちょっとだからちょっ凌介はミニ四駆かな。ちっちゃいけど動くん早い。ヒューンってミニ四駆やね。ヒューンって動くっていうなんかそのウィーンって音鳴らす感じとか。俺そんな動く？ミニ四駆かな。舐められてるわ完全に。ミニ四駆です。